奇遇ですね。ちょっと雨宿りで。23時、山田が無事かどうか。冷えてる。上がって。さすがプロの料理人。子供が遅い時間まで人ん家にいるのは。キモい行動してるな。豚野郎のこと笑えんぞ。今？え？連絡？うん。ん？ここな、携帯水没して連絡取れないってことをここに知らせてって。俺んちです。ここ。誰？市川です。ママが来て、後ろ振り返った教授に携帯海に落としちゃって回収不能になっちゃって。あれ、でもなんでそこに。なんでだろうな。ママ、僕は京太郎が好きです。気持ちじゃなくて。だからこそ宿泊の件は申請しており。フレコ、オンハーやろう。